マレーシアのピアノの女神リー・ユアンリングは絶妙な顔立ちと優れた体型を備えており、ピアノを弾き、バレエを踊るのが得意で定期的に運動し、食事を厳しく管理しているため体調は良好です。33歳のリー・ユアンリングさんは次のように述べています。私が嫌いなので体重を減らすことに決めました。体脂肪率 12% まで。リー・ユアンリングの 12% の体脂肪率は驚異的ですが、彼女の目標ではありませんでした。実際、私は間違った方法を使用しました。その時、私は多くの高強度インターバルトレーニングを行い、多くのクロスフィットを行いました。私は維持しました。私は体脂肪が 12% しかありませんが、脂肪も筋肉もないので見栄えが悪く、病気になりやすく、多くの人が私が痩せすぎていると訴えているので、今は筋肉をやります。より多くのカロリーを構築して吸収します。253万人のファンを持つリー・ユアンリングはインタビューで、フィットネスは娯楽であり、ピアノを弾くことが現在の彼女の仕事であると語ったが、彼女はまた、人が一つのことしかできないとは考えていないことも明らかにした。これからも芸能界の仕事は続けていきますが、無理はできませんし、ずっとピアノを弾きたくないので、最近ジムを開業しようと思っています。水着とスポーツウェアを販売する自分のブランド、健康的な食事を販売し、同時にビジネスを行いたいと考えています。同時にピアノを弾きます。リー・ユアンリングはピアノを弾いて運動するだけでなく、ゲームコンソールもプレイします。彼のお気に入りはシューティングゲームです。また、コスプレも彼女のお気に入りの活動で、鬼滅の刃の人気キャラクターかまどねずこです。You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly, baby.